逆らう者は皆滅ぼしてくれよ。矢を持って敵を射止めん。この戦場に示さん。敵を射るのだ。勝たんとしておりますぞ。思想してくれる。人が試される時ぞ。我こそはと思う者は続け。今ぞやれ。勝ちを手繰り寄せん。今ぞやれ。やれ。勝ちを手繰り寄せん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 。我が前に立ち塞がる者らよ、負け知れい。今ぞやれ。地があり我らにある。今ぞやれ。地があり我らにある。崩せい。死があり我らにある。今ぞやれ。今ぞやれ。勝ちを手繰り寄せん。勝ちを手繰り寄せん。勝ちを手繰り寄せん。地があり我らにある。今ぞやれ。地があり我らにある。今ぞやれ。今こそ我が戦法により勝機を見出す時。皆の赤備えが恐ろしさ時代まで語り継げ。
ち塞がる者らよ。ふざけ散れ。今が狙いどころぞ。今ぞ、やれ。今ぞ、やれ。勝ちを手繰り寄せ。我が軍略の前に敵はなし。今こそ我が戦法により勝機を見出す時。勝ちを手繰り寄せ。この赤備えが恐ろしさ、時代まで語り継げ。勝ちを手繰り寄せ。やれ。地あり我らにあり。今ぞやれ。武略をもって安全の敵を打ち払わん。敵を打ち果たす。勝ちを手繰り寄せ。今ぞやれ。今ぞやれ。死が我らにある。この戦場に生産。はい。
今ぞやれ。死が我らにある。勝ちを探り寄せ、勝ちを探り寄せ。皆の者、我らの力を今こそ見せる時ぞ。敵将を討ち取ったぞ。天正三年、武田勝頼は大軍で三河長篠城を囲んだ。徳川へと離反した奥平家に見せしめとして灸を据えねば、他の国衆まで武田を見限ってしまう。偉大なる父と比較され、自らの威信の不足を自覚しつつも、信玄なき武田家を率いねばならぬ勝頼は苦悩していた。徳川を素早く呼応した。三方ヶ原で信玄に苦杯を喫して2年余、雪辱を期する家康は長篠救助のため盟友の来援を乞う。織田信長も信玄以来の因縁に決着をつけんと快諾。かくて連合軍は大量の火縄銃と木材を担いだ兵を要し長篠に向かう。長篠包囲中の武田軍に急報が入る。徳川軍の奇襲で飛ヶ山砦が陥落。兄はかないや、この時すでに勝頼が信長の術中に落ちていようとは。工場の要となる砦を失ったばかりか、退路まで断たれた危機に武田軍は包囲を諦め、操られたように設楽原へ押し出される。そこには驚くべき光景があった。アルミバラから続く長大な馬防柵、武田軍の前に現れた。それはさながら城のごとき剣類だった。交代できぬ以上前進あるのみ。不利を承知で武田軍は野戦築城の突破に挑まざるを得なかった。武田自慢の騎馬隊は武骨な柵に遮り、次々と織田鉄砲隊の餌食となり壊滅した。威信を得ようともがき敗れた勝頼は、あまたの重臣の命と武田の名簿までも失う。かたや全ての筋書きを当てた信長は、未曾有の成果を各地の大名に喧伝し、天下人の座を引き寄せたのだった。